今朝ですね、かみさんに言われたんですよ。最近動画見てるとあんたのデコが光って気になるって言われるんです。そんなもんね、おっさんのおでこ光ってんのをいちいちなんやかんや言ってたらね、民主主義経済回らんのですよって揉めで揉めだったわけです。どう思いますか、 P さん。これお疲れ様です。今宵も始まりました、アンドロイドの動画となっております。お疲れ様です。いや、俺が言いたいのはそういうことじゃないんだよ俺のおでこ問題それはもうなんかいいアイデアあったら、まあ、あのコメントください。はい今日もお疲れいただきます。 P さんです。お疲れ様です。はい、じゃあ P さん、今日何やりましょうかということでね、あのネタあるんですよ。実はあの僕のおでこなんかどうだっていいんです先だってちょっとあのライブ配信でお世話になりましたけど、あの GSX-R の125、はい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 、この、まあ、僕のサーキット復帰案件ですよ、うん、これがですね、またちょっと、まあ、幼馴染の方からね、まあ、またちょっと前の動画何それっていう方はね、ライブ配信なんか前に上がってるものがありますので、ご覧いただくと、いいかなと思うんですけど、うちのお仲間さんはね、まあ、ご存知の方も多いと思います、僕 の, あのサーキット復帰をサポートしてもらえるっていう話があって、幼なじみの方が、まあ、YouTube なんか見ない男ですよ、なんのこっちゃということで、ところがあの僕を復帰させるっていう計画で、まあ、その流れで最近 YouTube 見るようになったらしいんですな。であちこち見てんですけど、でおまけに最近ライブあのやったこの間のライブ配信も、まあ、もちろんやつがやれと、もう動き出せということでね、やったことなんですが、それをまあ見てってくれたらしくて、実はねその幼なじみも心配してたらしいんです。本当にもう、僕をねサーキットに戻すんだ、応援してやろうと思ってマシン用意してやっても、まあ、週に1回も休み取れないやつが練習もできねえんじゃねえかみたいなことは心配してたらしいんだけどね。ところがこの間の動画のライブ配信、まあ、見てもらったみたいで、ああやって応援してくれる人いっぱいいんだったらなんとかなんじゃねえかと、あとはもうちょっとお前死ぬ気でやれよっていうことで、もう企画動き出すぞということでね、はい、もう GSX-R の125 ABS もうオーダーして動き出そうということになりました。はい、僕もうちょっとね、2、3ヶ月ぐらい温めてからのことなのかなと思ったんですけど、まあ、やっぱり相変わらずその幼なじみが俺たちには時間がねえと残された時間がねえと、行けそうだと踏んだので行こうということで、もうオーダーしちゃいなさいよということでね、ゴーいただいたんで、はい、今日は多分この動画のタイトルにもなると思うんですけど、はい、GSX-R の125次にオーダー入れちゃいました企画。なるほどということになりましたので、じゃあね、ちょっとでもドキドキしますね。本当にいいのかな、オーダー入れちゃって。入れる？入れましょう。いや、俺が入れましょうとは言えないからさでもいやいや、もう入れにはしょうがないんです。もうね、僕も後に引けないですよ、こうやって。ね、幼馴染なんかはもうね、何言い出したんで最初は思ったんですけど、はいはい、正直ね、僕も本当はもうきっちりとお仲間さんに応援してってもらって、この動画盛り上がって週に一度ぐらいの休み取れるようになってから、例えばこうレッツフォーあたりをさ、ポケバイコースなんか持ってって走り始めて、楽しいですね、やっぱりさっきと戻りたいですねなんて言いながら、徐々になんて思ってたけど、その話もしたら幼なじみがね、お前何年かける気だとお前サーキット復帰するのに何年かける気だと、お前うちらには時間がねえんだよとすげえ怒られて、まあ、動き出した企画なんですけどね。まあ、だからそういったこともあるんで、まあ、ちょっと、ね、どうなるんだろう、ちょっと無謀じゃねえかなみたいな気持ちだけど、いやもう走り出しちまったらなんとかなるみたいにね、ケツ押されたんで、はい、もう行っちゃうと思います、はいはい。で、まあ、今日うちがね、スズキの契約の販売店になりますんで、はい、スズキの GSX-R125ABS、はい、もちろん、はい、メーカーとパソコンが直結しておりますんで、オーダーをポンと入れられます。はい、で何色にしようかっていうことをちょっといろいろ協議したんですけど、はい、なかなかこのスズキのね、色で色がついてると、まあ、例えば青、黒みたいな、バリエーションがあった時に
まあ、なんていうかな、カウルとかをフル塗装に多分出す資金はないので、予算的にも厳しいと思うので、なんていうかな、ワイズファクトリーカラーなんかも難しいと。で、走らせる上でやっぱりこうちょっと手伝ってくれる方のこう協賛ありきみたいなところもあるので、なんていうかな、こうステッカーとかカッティングシートとかでこう彩りをつけたいみたいなところあるんで、ちょっと白をオーダーしようと思ってます。はい、だからまあ白の JSXR にいろいろとカッティングとか、まあスポンサー名とか入れさせてもらって、はい、協賛いただいて、あとはもう僕がねどんだけ自力でいけるか、そういったところもね、見ていただけると面白い動画になっていくんじゃないかと、ね。まあ、皆さんに動画こうやって楽しんで見てもらえればね、それがまた僕の、糧になるということがありますので、ね。はい、まあ、何せまず面白おかしく作っていくということなんですけど、はい、それではじゃあいいですか、行ってみていいですか。行きますか。もう手が震えるな。いつもより余分にクリックしてしまうかもしれない。どうしよう、10代とか10代ぐらいだったらどうしよう。あらかじめスズキの車両発注オーダーシステムの方へ取ります。車両発注フォーム、あ、もうごめんなさい、時間でタイムオーバーしちゃってたからちょっと入り直しますね。車両注文、これ車両発注フォーム、じゃあこれでいきますよ。ロードスポーツ、125cc 以下、検索します。そうすると、はい、出てきました。来た、GSX-S の 125ABSGSX-S125ABS。 あ、これなんだ、前と色が違うか。はい、来ましたね、問題の GSX-R125ABS。 GSX-R125ABS 対数入力、これ色で分かれてるのかな。いや、すいません、ちょっと実はね、 GSX-R のオーダーフォームに入ってくるのは初めてなので、いつもね、ベッツとかアドレスとか、うん、勝手がちょっとわからないと、ね、まあまあ、そこはね、なんでこれ色で分かれてるな、これ。あ、なるほどなるほど。白はどこかな、ここか、ソリッドブラックとブリリアントホワイト、ここから入るのか。台数入力、台数入力いきます。白1台ください。担当営業マンにご確認ください。当月の在庫が、要確認、電話マーク、当月の入庫予定も要確認、翌月の入庫予定も要確認。まあ、要するに営業マンに電話してくださいという、ということなんですね。はい、いや、 P さんね、当然ちょっと今廃車が、ね、鈴木二輪神奈川に入ってくる台数なんかもちょっと読めなくて、はいはい、当然僕も分かってましたよ、うん、この状態はね。なるほどなるほど、はい、そうか、今日本当だったらここで台数を入力して、はい、お買い物カゴに入れて、ゴーって言うと、うん、購入できるんですよ。なるほど、配送が、納期なんかが出て配送が持ってきてくれるようにね、はいはいはい、そういう契約になってます、うちと鈴木二輪っていうのはね。ただちょっとこう在庫状況がね読めない車両であるんで、こういうことになっておりますんで、うん、はい、じゃあどうしますかと。どうしましょう、どうしましょうかと。ただいま帰りました。ですね、これあれなんですよ、まあまあまあ当然 もちろん分かってたんですけど、これね、明日、うちの担当営業の方へ直接電話してオーダー入れたいと思います。そこはきちっとまたカメラ回せたらなとは思うんですけど、ただまあね、そうでなくても事後報告というような形で、明日オーダーどんな感じ、納期どんな感じみたいなことが確認でき次第、また動画の方で、ご紹介ご案内させていただきたいと思います。だからもうこれからもうオーダー入れるのは間違いないので、この企画はこれから突っ走っていくことになりましたので、 P さんもちょっとねよろしくご協力いただければと思っております。はい、動画とかね、これからちょっと現場での練習のことなんかもあるんで、いろんな人のサポートいると思います。申し訳ないけど、僕がお返しできるものはこの笑顔しかありません。みんこれでファンが200人ぐらいいなくなったような気がする。今何て言ったんですか、みんって言ったんですか。これでチャンネル登録者数明日200人ぐらい減ってます。そんなことはない、余計なことしなきゃよかったということで、まあ、とりあえずね、これから、ちょっとずつサーキット復帰の方へね、これからの人なんかにいろんなことをご案内できるようなものも、作っていきたいと思っておりますので、まあ、よろしかったらね、
チャンネル登録なんかしていただいて、まあ、応援していただいてとかね、あったかく見守っていただけたらと、そうですね、思っております。曇りなき眼で見届けよ。